上り線施設、パーキングエリア付近の空中写真。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成1989年撮影。港北パーキングエリアは、神奈川県横浜市緑区の東名高速道路上にあるパーキングエリアである。名称は港北であるが、所在地は横浜市緑区である。開通当時は、 所在地も横浜市港北区であったが、開通から約1年後に横浜市港北区の一部が分区して横浜市緑区となったため、東 PA も横浜市緑区所在となった。なお、上下線とも一般道から歩行者の出入りが可能である。上り線側は東名高速の最後の休憩所となり、この先の首都高速3号渋谷線にも洋画パーキングエリアはあるものの、 規模が極めて小さいため、首都高速道路の渋滞に備えて、広北 PA でトイレ休憩する利用者が多い。しかしながら、利用需要の多さの割には、施設は小規模でありトイレの個室数も少ないため、団体バスには対応しづらい。駐車場もあまり広くないので、特に休日は駐車場が満車になりやすい。利用者からの不満が多かったため、 2016年12月14日にリニューアルしている。下り線側においては、東名高速の起点から最初の休憩所である。首都高渋谷線の下りには休憩所はないので、都心から最初の休憩所でもある。大型車駐車可能台数が多く、24時間営業の飲食施設があるなど、施設は充実している。ありがとうございます。